はい、スーパー耐久第5戦モテギポルポジションでした。パチパチ。はい、ということでまず、最初 A ドラ枠で私行きまして、いろんなことが起こってましたがなんとか1番で戻ってきて、その次シゲ、はい、はい、どうでした。いや、服部さんのアドバイスがこの年になるともうあんまり周りにアドバイスもらうことないんですけど、こう走った方がいいぞとかいろいろあのアドバイスがよかって乗りやすかったし、チームも速い車に持ってきてくれたし ね、はい、ありがたかったです。はい、はい、という感じで、2人で結構今回はね、タイムも話すことができまして、うちらが、まあ、3クラストップでその後ろに TCR が2台入ってます。でその後ろに、ルボー製が来てるということで、今ポイントトップの、テクノファーストは何番手？4番手、うちらの3クラスの4番手ということで、そこはねすごく見ながらレースはしないといけないなと。もちろんルボー製もねいますし、サンパチがねこの前クラッシュしてレースは出れなかった、車直ってきたけど今回ちょっと本調子じゃないと5番手、はい、というところもあるもので、まあうちらにとってはチャンスじゃないかなと、やっぱルボー製早いぞというのもありますし、お前何してたの？そりゃ僕はもうちゃんとレースに向けたもう先輩方の後を引き継いでちゃんとレースに向けたバランスを確認できたので、はい、それはもう、うわーって行くやつ映ってたけど、あれはもうあれわざとです。あ、はい、わざと、あれはあかんぞっていうやつ、あんなこともあり得るぞと、はいはい、油断するとああなるぞっていうのも大丈夫です。もう本番はやらない、ということで、まあこのポールポジションをね生かして今シーズン一回も勝ってないもんで、 SI チームこれなんとか今回は勝ちに行きます。頑張ります。